こんにちは、ここは近鉄奈良駅です。いや、ちょ驚い、大変なことかと思うんですけど、私、奈良に今まで何度も来ておりますけども、ここまで来てるのは初めて見た。ここまで来る？ずいぶん降りてきたね。あの奈良公園ってね、まあ、駅からちょっと歩いてだいたいまあ300-400メートルぐらい行った、まあ、県庁の前あたりに来ると鹿が増えてくるんですけど、この駅の周りとかには普通は鹿はいないんですよ。もうこんな商店街のところとか完全に人間様のエリアなんですが、今日はここまで降りてきてる鹿がいるぞ。ここにもう他の感想ないんですけど、ここ歩いてる鹿本当に見たことない。どうなってんの、大丈夫かな。食べちゃダメだぞ、食べるな、食べちゃダメだ。食べちゃった、もうダメだ、食べちゃ。奈良公園の鹿たちが、中国人観光客が減っているので食べ物に飢えてなんか人を襲うようになったみたいな話を聞いて、いやそんな嘘だろうと思ってそれで来たんですけど、こんな商店街の中にまで入り込んでしまうのは、まあ一頭だけですけどね、私が見る感じ。ずっと鹿せんべいをくれる人もないのに食べ物を探してます。お腹減ってんだな、歯医者さんに入ろうとしてますよ。ちょっとなんか買ってきて食べさせてやりたいな。歯医者に入ろうとしてるよ、本当に。ポスターを食べようとしてるな。髪なんか食べたらもう消化が詰まって死んでしまうかもしれませんよ。ちょっとすぐに奈良公園に行って鹿せんべいを買ってきてやろう。いかにね、あの鹿があの普段鹿が住んでいるようなエリアから外れてきているかを知ってもらうために、まあ、ちょっと、この辺から、早回しの映像で見てもらおうと思います。まあ、ただあのこの辺に鹿が来ないわけでもないとは思うんですね。別に繋がってるわけですから、あの鹿がたまたまそういうやつなだけなのかもしれないですけど、ちょっと行ってみましょう。まあ、今ですね、裁判所の近くのあたりまで来たんですが、まあ、ちらほらですけどね、この辺になると鹿が出始めます。まあ、この辺の頭数はなんか逆にいつもよりちょっと少ないのかなという気もしますけどね。まあ、あの道のど真ん中を歩いてるのはそんな珍しい光景ではないので、あれは別に平常営業って感じですけどね。ただちょっとここから離れてる近鉄の駅の方まで来て、さらに信号を渡ってあっちの横断歩道を渡って商店街の方まで行くっていうのは聞いたことがないですけどね。今日は平日なんでね、観光客はどちらかといえば少なめなのかなとは思うんですが、まあ、確かにこれコロナウイルスのせいなのか分かんないんですけど、観光客は随分少ないように感じますね。あの程度だもんな。あの鹿があんなことになってるのは普通なのかどうかちょっとそこのせんべい屋さんに聞いてみようと思いますが、まあでも一頭があそこへ行くぐらいならそんな珍しいことでもないような気がするんですけどね、実際のところ。せんべい屋の近くに観光客がやってくると、あ、鹿せんべいを買いに来た人がいるぞと言ってですね、鹿たちもこんな感じ、もう準備体制に入ってますよね。前後とこう足をずらして、他の人がね、あんまなんかいろいろ教えてくれそうな感じではなかったんですけど、近鉄の駅まで鹿が行くんですかって聞いたらね、普段は行かないとそんな風に言ってましたね。下の子を落ちてるのとりあえず食べてね、砕きながらやんなきゃいけないですが、寒さでかじかんじゃって、ほら食べてね。後ろからも来てる。あ、はいはい、分かった、こっちにあるから、はいはいはい、食べてください。と踏みつけながらこっちへこう寄ってくるんで、恐ろしいわけですけど、なくなっちゃったのに、ね、まだついてくるんですが、ないですよって言うとこういうことを聞いてくれるらしい。ないです、ないですよ、ないです、もうなくなっちゃった。そしたら喧嘩し始めるのか、ずいぶんストレスが溜まってんね。せんべい屋のおばさん曰く、普段近鉄の駅の方まで鹿は行かないということでしたが、凶暴化してるっていう風ななんかこうネットに書いてある保存の印象は受けませんけど、いつもこんな感じじゃないですか。この小さめのメス鹿はなんかちょっと痩せてるような気がしますけど、ないんだよな、匂いはするのにね、かわいそうだな。
前の自らをですね、奈良公園の帝王と称しまして、鹿に大量のせんべいを散布するということをやってるんですけども、もう今回は来る勢いが違うし、鹿も早くしろっていうね、風な勢いでね、ものすごい勢いですよ。もうかじられるし、もう痛いし、ちょっとやってて辛いんですけども、しかも大変なのは分かるから、今回はもう悪口言ったりしませんよ。いつもね、観光客がいっぱい来て、それで餌をもらってるから、こんだけ数も増えたのに、コロナウイルスとかなんだか知らないけども、そんなのせいでそれが急にもらえなくなって、しかも毛並みが今状態が良くないんでね、なんかまずいことになってるのかなと思ったら、ちょうどそれは今生え変わりの時期なんだそうですけども、なんだね、はいはいはい、あるから、やっぱりね、奈良公園のいつも前でね、おせんべいを売ってくださる方にもう顔なじみになって、動画を見ていただいてるんで、挨拶して状況伺ったんですけど、もうやっぱり鹿がもうせんべいをもらえなくて大変な状態らしいですよ。で、今回も1万円分買ったんですけど、あっという間になくなっちゃいそうだな。もうちょっと早く来たらね、鹿せんべいもたくさん買ってやれたんですけど、もうお店屋さんが店じまいなんで、どうしてもな、そんなに長々とこれを続けられる状況にもなさそうなんですよ。もうどんどんかじるし、もう毛もいっぱいつくし、ビニールなんか食べないで、もっとね、ちゃんとしたものを着てもらいたいんですけど、よくね、奈良で問題になってるのが、鹿が落ちてるビニールとか新聞紙とかゴミとか、そういうのを食べてお腹に詰まらせて消化できなくて、これ死んじゃうらしいんですよ。餌が足りなくなるとね、凶暴化とか何とか言ってますけど、ああ、すいません、ありがとうございます。いつもお世話になってる方の多分ご主人だと思うんですが、いただいちゃって、これは多分あらかじめ砕いてるやつだな。よし、じゃあもうどっさりやるからね。ほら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 、よし、おお、あるから早く食べます。早く、今ここにあるから食べないと大変だよ。みんなもうなるべくまんべんなく行き渡らせてやりたいんですけど、強いものだけが生き残るんだろうな。あそこで喧嘩してる、あんな喧嘩なんかしてる暇あったら胃袋を少しでも満たした方がいいと思うんですけど、1万円なんかあっという間になくなってしまいそうだな。いろんな鹿が食えるようにと思うんですが、ほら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 、こっち、こっちを食べる。200円がものの5秒でなくなりますからね。ちなみに毎度お話ししてることなんですけども、奈良公園の売ってる鹿せんべいのこの紐になっている紙についてですが、これは鹿が消化できるような素材になってるんだそうで、これが食べられるのは問題ありません。ただまあ
それは問題なくても入れ物のビニールとかそういったものはかなり問題がありますんで、結局注意しなきゃいけないことはたくさんあるんですよね。なんか前とはもう寄ってくる勢いが違うというか必死な感じがするんですよね。もうそろそろストップですよ。もうこれでラストオーダーか。終わった。はい、もうなくなりました。おしまいです。あっち、あっち行ってください。ないですか？ないの？ない。かわいそうだけど、もうなくなっちゃいました。ちょっとあるか、ちょっとあるとか言って使用しか言ってないんだろうけど、もう残ってるやつされて、もうない、なくなった。かわいそうだけどないんですよ。ない、本当にないから。服に匂いがもう染みついちゃってるんだろうな。ごめんな、もっと下げたいんだけどね。せんべいもそもそもあの売り場のせんべいもほとんど買い尽くしてしまったので、あそこにある粉を舐め取ってもらうぐらいしかできることはありません。そう、今回はね、あの鹿たちのあの、あのタダでちょっとサービスしていただいたせんべいもあるんでね、多分1万5000円とか2万円分ぐらいやったと思うんですよ。だからちょっと鹿たちの、あの亡くなったとしただけのショックも大きいと思うんで、あそこにああなってる状態のままで今回は逃げておこうかなと思うんですが、いいでしょうか。あの大群で来られたら、あのタクシーに逃げるぐらいしかなくなっちゃいますからね、方法が。かわいそうだよな。なんか凶暴化とかなんとか言ってね、そんな言うほどじゃないだろうと。まあ今日のこの観光客の数がそんなにものすごく、普段のこのシーズンと比較して少ないのかどうかちょっと分かんないんですけど、単純にこの時期の観光客が少なくてこう鹿がこうなってるんじゃないかって気もするんですが、まあ少なくとも鹿はあの前に来た時よりもかなり、まあ、観光客がそもそもやってるのが少ないですからね、頭数が多いっていうのもあるんでしょうけど、前よりも、くれくれと言ったりとかね、私のことをガジガジかすって、ここに毛をくっつけたりとかですね、そういうことが大変多くなりましたね。これなんかもう鹿のこれなんだ、これ唾液かな、なんかネチョネチョしたものがついちゃった。この羽は何なのかな、私の服かな、これすっかり汚れちゃいましたけどね。これで近鉄に乗って帰るか。すいませんね、食べられました。礼儀正しいな。申し訳ございません。あんまりたくさんご用意することができて、もっと食わしてあげたかったな。まあ、ちょっと、次のせんべいはまだかという目がいくつか、こっちへこう向いてるようになりましたので、ちょっとこれはもう、帰った方が良さそうですよ。帰りましょう。じゃあ、どうも、こういうことですね。本日の奈良公園、本日は2020年の、2月の10日、月曜日でございました。どうもありがとうございます。すいません、それでね、最初に出てきたオスの鹿なんですけども、商店街のところ歩いてるやつね、本当はあそこにもね、せんべいをいくつか持ってあげたいなとも思うんですが、あんな街中にいてしまうとね、さすがに街中のあんなところで鹿せんべいばらまいてってなったら他の人の迷惑じゃないですか。だからやっぱり人間は人間のルールがありますんで、それに従わなきゃいけないかと思いますんで、まあかわいそうだけど、あの鹿餌もね、なくて困ってるんでしょうけど、かわいそうと思うしかできないですよね。やっぱりなんかコロナウイルスのおかげで随分鹿の数は減ってないと思うんですけど、観光客の数は減っているから、鹿せんべいの売り場もね、ちょっと場所を変更しているとか、そんな風なことを伺いましたよ。